はい、どうも、前回に引き続き、この前買ってきた充電式ハンディクリーナーシャークエボパワー、W10 という、機種について、開封したので今度は、使用動画ということで使ってみたいと思います。今取扱説明書を読みながらやってるんですけれども、ですね、まず充電は、されてます。結構ね、甲高い音が鳴りますね。パワーは、ものすごいです。いや、これはすごいな。で、まず、お手入れっていうところで、ダストカップを空にする。要は、取ったゴミを空にするときの方法が書いてあります。電源切って、このスライドボタンを押すと、勝手に行きますね、これ。で、ここですね。ここのボタンを押しながらやると外れるみたいです。で、これ水洗いできるそうです。で、簡単にはまりますね。で、これを戻すときは、押すだけです。簡単ですね。ルンバ、うちにあるんですけれども、ルンバの E シリーズでしたっけあるんですけど、それも丸洗いできるんですけども、それと同じぐらい楽な仕様になってます。本体こんな感じです。こんな感じで挿すと充電できるみたいです。ここに充電端子があって、これがここに触れることで充電できるそうです。後で充電は、コンセントつなげてやっておきます。これ、パカって開いて外します。で、フィルターをスライドして外しますって書いてあるけど、どうやって外すんだこれ。で、外します。前方にスライド。前方に。外れた。スライドした。ここに型式とか書いてありますね、中に。スライドして外すと、こんな感じのフィルターがあって、フィルターの洗浄はこれ、水で洗えるそうです。水で洗えるみたいです、これ。で、フィルターの後ろに、これ、なんだろうな。ダストフィルター入ってる。これは多分洗っちゃいけないやつですね。掃除をしたら、ダストボックスに入ってるゴミを捨てて、洗いたければここから外す。で、フィルターも汚れてきたら、この後ろのバケツを取って、こいつを洗う。あとはもう各種アタッチメントは同じです。この入り口にこんな感じで、3種類ですね。幅の広いの、狭いの、こういうやつですね。細いの。って感じですかね。特段変わったところはないです。ただ、さっきも言ったようにパワーすごいです。で、後ろにアタッチメントを収納できるスペースがあるんですけど、1個と
2個入りませんね、これ。短いの、ちっちゃいやつ入れて、で、2個刺して3個あるので、本体に1個刺しっぱなしにしとくとかっていう風にしとくのかな。まあ、こんな感じで2個つけれるところがあります。まあ、こんな感じです。はい。使ってみたいと思います。